さあ始まりました。本日も XRP リップルのチャート分析をさせていただこうかなと思います。現在時刻ですけども、6月15日12時54分 YouTube ロックがしております。はい、今日もですね、ちょっとアメリカ市場から振り返っていきたいと思うんですけども、ニューヨークダウをまず見ていきたいと思います。232ドル安ということで、ニューヨークダウはちょっと安くなってしまったんですけど、反対にナスダックですね、こちらの方はプラスということで 53.16 ということですね。それから S&P500、 こちらが 3.58、 こちらもプラスということで、それからダウ先物ですね、278プラスになってます。それから日経先物がマイナス99ですね。それからオイルの方が 68.16、 それからビッグ指数が大幅に下がっていまして 5.0% 下落になってまして 13.88 ということですね。それではビットコインなど見ていきたいと思うんですけども、ビッグ指数がね結構下がってるんですけども、仮想通貨の方はちょっと弱いんですよね最近ね。ここ最近ちょっと見ていると弱いかなというところで、ビットコインも355万2000円までちょっと下がってきてしまったなというところで、ちょっと冴えない展開ですよね。まあなんていうか、こうニュースにならないというかね、下がっても上がってもニュースにならないし、まあとにかく静かですよね。あのこう話題性にないというかね、こうみんなのこう注目の的になっていないというところが、まあ仮想通貨諦めてしまっている人が売って、その分下がってしまっているという感じなのかなというところだと思うんですけども、イーサリアムも23万4千円ということで、こちらも 4% ぐらい今日は下がっているんですけども、まあ全体的に弱いですよね。見ていきますと、まあいいとこなくね売られているという感じでね、安いんですけども、まあイーサリアムだけじゃないですけどね、ビットコインも見ていきますと弱いかなという感じなんで、まあなんとも言えないですね。まあ同じようなチャート形状ですよね。形的にはもう同じですし、ほとんどまあ動きのこの質というものを似てるかなという感じで、まあ全体的に弱いかなという感じなんですけど、ビットコインは今日は大体 2.5% ぐらい下がっている感じですね。はい、それから今日はライトコインも下がってますね。ライトコインの方は今日は大体 5% ぐらい下がってまして、1万350円ということで、NEM が 3.64 ということで、NEM の方も今日は 3.5% ぐらい下がっているということで、まあちょっと弱いですよね。見ていきますと、他の仮想通貨も見ていきましょうか。まあ、全体的に売られているんですよね。基本的にちょっと安いものが多いですね。イーサリアムもそうですし、それから、まあ、ソロナとかですね。それからアバランチとかも安いですし、まあ、ステラルーメンとかも結構安いですよね。ステラルーメンちょっと冴えないですね最近ね。まあ、リップルも今日は安いんですけども、同じような動きしてるかなという感じですけども、まあテゾスはプラスですね。メーカーもプラス、まあ、全体的にただまあ下がってるものが多いですよね見ているとね。まあ大幅に下がっているものは見当たらないんですけども、小幅に下がっている 5% ぐらい下がっているもの、まあ 5% 未満のものが多いんですけども、まあそのような感じの展開の今日は1日ということで、まあ株式もちょっとね、ダウが高くなっ、安くなって、ナスダックが高いという、ちょっとこうまちまちだったんでね、ちょっと動きづらいのかなというところあるんですけども、ただ株式は最近強くなってきましたよね。見てると日経平均とかも強いですし、まあ日経平均株価の強さっていうのが目立つなという感じはしてるんですけども、まあ、基本的に株、仮想通貨の方はまあ今動き弱いですね。うん、弱いです。はっきり言ってね。まあそんな感じだと思います。それではリップルの方を最後に見ていきたいと思いますけども、リップル見ていきますと、今日はリップルの方が大体 5% ぐらい下がってまして、安くなってしまったなということで、随分68円まで下がってきてしまったということで、昨日65円ぐらいまで下がるんじゃないかなという話をしてたんですけども、ちょっとそのような展開になってきてしまったなという感じですね。まあ、67.8919 っていうところに、サポートラインがありますので、そこを破られると65円の方に来るということになるのかなというところなんで、まあ、67.919、まあ、67.9 円ですね。この辺ぐらいが
防波堤になってくれればいいのかなというところが、まあ、一つ、まあ、壁になるのかなというところなんですけども、まあ、どうなるか、そこ破られてしまうと、ちょっと65円の方に、まあ、早めに来てしまうのかなというところがあるので、ちょっと心配な感じですね。まあ、全体的に1週間のチャートなんですけども、まあ、チャートを見てもね、まあ、少し強かった時期もあったんですけども、まあ、そこからちょっと最近はもうずっとこう、まあ、取引量も少ないですし、なんというか、まあ、いいとこがないなっていう感じなんですけども、長期的なチャートを見ていきたいと思います。まあ、長期的なチャートを見てもね、まあ、70円ぐらいのところに来ているんですけども、まあ、悪くはないのかなというところはあるんですけども、まあ、なんていうか、冴えないなっていうかね、そんな感じですよね。まあ、全体的に、まあ、よく頑張ってる方かなと思うんですけどね、68円というところで、まあ、頑張ってる方かなというところはあるんですけども、まあ、なぜかこう、冴えない動きがあるのかなという感じがして、ならないなという感じですね。見ていくとですので、67.9円、ここを破られるかどうかっていうところが一つ、正念場になってくるんじゃないかなと思いますので、まあ、リップルちょっと見ていくところで言うと、67.9円、この辺見ていくといいんじゃないかなというところで、この辺で今日はちょっと終わりたいと思います。リップルチャート分析、最後まで聞いていただきありがとうございます。皆さんのご意見もね、様々あると思いますので、それぞれね、ありましたら何かチャンネル登録いただいて、コメント欄の方にご記入の方いただければと思っております。よかったらちゃんとチャンネル登録いただいて、ぜひコメント欄の方を残しておいていただければと思います。はい、ということで今回はリップルチャート分析、最後までご覧になっていただきましてありがとうございました。